5秒前4、3、2、1 A じゃないか B 面さあ、今日はですね新春初みくじ、はい、運試し、はい、ということでございまして、はい、今これ撮影してるのが1月なんで、そうなんです、配信は2月ぐらいになるのかな。あ、そうですね、2人の運試ししてみたいと思います。はぎちゃんからではお願いします。これかな、これにします。これ、はい、はい、あ、ちょっとあれ2枚、2枚取っちゃった。どっちじゃあ手前にします。はい、はい、30番、はい、はい、続いて、では私、はい、あ、結構いっぱい入ってるね。うん、はい、引きました。ちなみにこうね、はい、ここのおみくじのところに書いたんだけど、はいはい、幸運の人には、あ、金の福神像が入っています。財布等に入れて大切にお持ちください。よし、入ってますかね。入ってるかね。お願いします。どうでしょうか、ね、さあ、ではここからインカメラに切り替えます。はい、すみません、すみません、ありがとうございます。改めまして堀口でございます。ハギです。はい、じゃあ行きましょうか。じゃあ、はい、ハギちゃんからどうぞ。はい、お願いします。2017年、はい、本当に初みくじなんですよ。僕もあ今年ね、おみくじ引かなかったんですよ。私もそう、まだ引けてなくって。ああ、だから本当の運試し来ました。来た、何、中吉。どこに書いてある、ここ真ん中見えます、これだ、中吉。おーい、よかったー。あれ、あら、ピント合わないですか。中吉見えます、見える、中吉見えてます皆さん。よかったよかった。じゃあ、堀さんは、私来ました。なになに、2017年堀口文乃大吉。ほんとー、すごい、ありますね。ちょっと中身見ようよ。そうですね、ハギちゃんなんかさ気になるもの、うん、な、ね、うせもの、なくしたもの、はい、出てくるが役に立たず。あ、じゃあなくしたままでいいんじゃないよそれは。あ、そうですね、か、うん、壊れちゃったりしてるのかな。うん、うーん、あとはね、私は何でしょう、はい、旅行、うん、盗難に用心せよ。盗難ちょっと何か盗まれるのかな、携帯とか。あ、そう、お財布とか気をつけます。もう身につけたやつね。はい、もうしっかり持ってます。おー、あれ、ちょっと中吉なのになかなか私いいのないですね。堀さんどうです。私、はい、うせもの、はい、出る低いところ、下の、下のなんか下のところに、はい、東大元暮らしですね。そうだね、上ばっか探してるとダメなんだね。あとね、飽きない、うん、商売ね、うん、密かにすれば吉。密かにカフェとか開こうかな。もう出しゃばるなってことでね、できるだけ前には行かず、だからお店開いても B 面とかでは言わないです。密かにやれば吉ですから。あー、面白い、嬉しいな、ね、なんかいいこと書いてないかな。出産安産って書いてある。3人目頑張っちゃおうかな。じゃあ出産しないじゃないですか。3人目頑張ろうかな、ちょっと。あ、でも私よかった、病は治るって。あ、よかった、よかった、すごい、それはよかった、よかった、はい、腰痛いのとかなるかもしれない。あのね、健康が一番だよね、この年になるとね。もう30超えてくるとやっぱり。そうだね、はい、え、いくつなんだっけ。ね、ゾロ目、今年34になっちゃうんですよ。なります、はい、でも役開けたでしょ。そうなんです、あと役、はい、あ、そう、今だから女性は30代では多分ね、唯一の一瞬ね、はい、一瞬で35からまた前役が来るんだよね。そうなんです、だから今年ね、かけてるんです私。かけてるって何よ。だから30代のこう一大イベント、うん、なるほど、今年にかけてるんですよ私。いろいろやらないと、今年頑張んないと、はい、もうあとまた役が、はい、そうなんです、だからやりたいこといっぱいで。そうなの、私も、はい、今年43の年ですから。抜けました、役全部抜けました。ああ、よかったですね、よかったです。というわけで、今年もよろしくお願いします、はい、